台風6号は勢力を保ちながら北上し、夜にかけて九州南部に直撃する見通しです。台風6号は激しい雨と強風をもたらし、沖縄県今帰仁村では昨日、全国で初めてレベル3大雨警報が発表されました。沖縄県では風にあおられ転倒するなどし、16人が怪我をして全員軽傷だということです。現在は屋久島付近を北上していて、今後は速度を速めながら進路を東寄りに変え、今夜にかけて九州南部に直撃し、明日昼頃には関東に最接近する見込みです。この後予想される最大瞬間風速は九州南部など35メートル、降水量は多いところで明日昼までに東海・近畿が350ミリ、関東甲信で300ミリなどと予想されています。